はい、こちら、深澤洋理嬢さん、ドイツ張り分け、3歳メッサイズが66センチです。お願いします。はい、こちらも新潟の野池から上がってきました。今回はですね、農後三家でいろいろなバラエティーを出しております。まさぎに衣修水ですね、五色、そしてドイツ、またこちらレモン色のドイツ張り分けですね。やはりこの張り分けという品種もですね、一本は持っていただきたいなと思います。荒苔のない、こちら見ていただいた通りの荒苔のない綺麗な、皮の張り分けです。孫犬にも張り分けいますが、このドイツ張り分け、この黄色いレモン色が特徴ですね。菊水とは違ってこの黄色っぽい色が特徴です。時代はプラチナ地ですね。はい、頭がくすみもなく綺麗なレモン色、はい、横も鱗目のない綺麗な皮のドイツっぽいですね。はい、こちらも荒ごけなど一切ございません。非常にツルツルしております。よし、はい、お腹の方もしっかりボリュームついておりますね。はい、傷などもなくですね、綺麗に上がっております。結構この黄色っぽいのがですね、薄くなってしまうことが多いんですが、この鯉は結構黄色が濃いですね。ですので、消えてしまうようなことはないですし、池の中でもですね、この黄色、黄金のような色なんですけども、目立つんじゃないでしょうか。模様もですね、花柄で綺麗な感じがします。はい、正面いきますね。あと長い鯉ですね。はい、なんか伸びそうな感じがしますね。はい、いかがでしょうか。こちら深澤洋理嬢さん、ドイツ張り分け、3歳メッサイズの66センチです。はい、手によろしくお願いいたします。